葉梨法務大臣の死刑のハンコ問題、まだね、よく分かってない人もいると思いますし、ひょっとしたら騙されている人もいるんじゃないかなと思いますので、これしっかり説明しておきます。はい、今ここにテロップ映しておりますけども、よくご覧くださいね。これが葉梨法務大臣の正確な発言です。法務大臣は朝死刑のハンコをして昼のニュースになるのはそういう時だけという地味な役職だと。つまりね、死刑のハンコを押すことが地味である、そんなこと一言も言ってませんね。それどころか、死刑のハンコを押すのがニュースになるということですから、それは非常に重くてみんなが注目することだという発言をしているんです。はい、これを踏まえた上で話を進めますけど、これなんですよね。見てください、死刑のハンコだけ発言と。おかしいと思いません？先ほどのテロップは死刑のハンコを押すときだけと、を押すときが抜けているんですよ。これだけ見ますと、まるで死刑のハンコだけを押すのが法務大臣の仕事だぜと、あんなもんちょろいもんだぜと言ってるように聞こえますよね。次もそうです。これは今日の11日の昼、7時の、ね、NHK ニュース、夜の NHK ニュースなんですけども、死刑のハンコだけと、やっぱりあそこにもあのような形で書いてるでしょ。でね、正確には死刑のハンコを押すときだけですから、あと3文字あそこに入れればいいだけなんですよ。つまりね、スペースの問題じゃないんです。意図的に抜いてるんですよ。言葉を吟味して、ここを抜いた方が視聴者が曲解するだろうなってことを NHK は考えてやってるんですよ。この連中というのは。もう本当に許せないという一言なんですけども。で、今度は文書の方ね。これは時事.com なんですが、これはもっとひどいですよ。死刑のハンコを押す地味な仕事と言ってますけども、本題はこの真ん中にこれ書いてありますよね。死刑のハンコを押しうんぬんとありまして、最後地味な役職って書いてあるんですよ。役職をなんでわざわざ仕事って変えてるんでしょうね。役職よりも仕事とやった方がこれは印象が悪いということで、わざわざ時事.com に関しましてはね、言葉まで捏造して変えてるんです。皆さん気づきました？もうめちゃくちゃですよ、こいつらのやってることっていうのはね。で、これはもうどこの局もマスコミも同じなんですが、これはアベマタイムズなんですけども、まあ同じですよね。まだ表題に何にも書いてないだけマシなんですけども、この中身の方で死刑のハンコを押す地味な役職だと発言していると。でもまだマシですよね。さっきの時事は役職を仕事と言い換えてますよ。なんでそんなものに変える必要あるんでしょうかね。はい、そしてこれはフジテレビ系列 FNS、絵図なんですけども、これも見てください。キャッチーなところのタイトルでは速報なんてやりまして、死刑のハンコを押す地味な仕事。そして下の四角はどうですか？これが正しい発言なんですよ。上と全然違いますよね。こういうことを平気で彼らはやってきます。はい、もう一度見てもらいますけども、これが正しいものなんですね。はい、そして戻しますよ。で、これがね、マスコミの本当に汚いとこなんですけども、今ネットで簡単に暴かれるでしょ。だからこのように書いて、今回も捏造だとかね、切り張りだという意見が出てますがって、まあ実際出てるんですよ。ところがこの連中の言い訳というのは、本文見てくださいと。確かに上では要約して書きましたが、本文中にはちゃんとコメントを正確に我々は書いておりますと。ですからね、捏造とかそのようなことは私たちはしておりませんよって、こういう言い方をするんです。これが彼らが学習したね、唯一のこれはね、進歩というんでしょうかね。マスコミの進歩ですよ。まあでもね、これで話が通じると思ってるところがね、もうありえない、まあ、甘さということなんですけども、これ我々はちゃんとこれ追求しなくちゃダメですよ。で、それよりももっと頭にくるのはこれ自民党内なんですけども、これもともとね、葉梨法相もね、強気でいたんですけどもね、で、なぜかというと、明らかにこれは切り抜き、切り張りになりますので、擁護する人いっぱいいたんですよ。しかもそういう意見も出たんですけども、マスコミはちょっとだけこれをさらってね、無視していました。で、さらに自民党内には、僕はね、こういうことだと思うんですけども、もしね、葉梨法相を擁護してしまうと、お前は死刑をそんなに甘く見ているのかと、なんて野郎だと、こうやって追及されかねないんですよ。それを恐れたとしか私は思えません。特に、まあ、宏池会中心なんでしょうけども、人権派の皆さんですよ。死刑反対派だってね、当然これは自民党内にも多くいますよね。そういう人たちにとっては、まるで死刑の執行のハンコを押すことは非常に軽いことだと、地味な仕事だぜと発言している人間を、お前は擁護したのかなんて言われることは、これは絶対に避けたいわけです。
それがあるからこのような形で自民党内からも批判が出てきて、あの発言はダメじゃないかなんてこんな首をかしげてやってるわけなんですよ。はい、いいですか。あのダメなのはね、自民党の中の腐った連中、この連中もどうしようもなりません。ほんとこのね、親中とか親韓でも中国韓国にはニコニコ笑って寄ってくわけなんですけども、まあこういうところでそういうのの馬脚は出てきますよね。はい、皆さんね、本当に、ね、力を合わせてね、日本を良くしていきましょう。こういう連中は何としても自民党から叩き出して、正しい保守を皆さんでね押して、より良い日本にしたいと思います。